きた。できました。では温泉に入ってきたので、温泉2時間以上ぐらいだかな、入ってきたので、まずはビールを飲みます。この世界のビールのうちのこれはなんかベトナムのビールなんです。ベトナムって書いてあるんですよね。この中ね、ベトナムのビールはなんかまずいって聞きました。まずいって聞いたので、これを本当にまずいかどうかをちょっと試してみたいと思います。初めて飲みます。ベトナムのビール初めて飲みます。まずいって聞いたので、どうでしょうか。いただきます。乾杯。全然これまずくないですけど、
いうかなんかもうねちょっと半凍ってた、外に置いてたからなんかわかるかな、上の方はちょっと凍ってるのギンギンに冷えてて、これ全然まずくないけど美味しい。一気に飲みました。ありがとうございます。キムチ鍋を作りたいと思います。これを冷蔵庫にあった残り物を持ってきました。これ全部入れて、ちょっとねお味噌も入れてみようかなと思って、これ手作り味噌、私が作ったんじゃないんだけど、これをちょっと少し入れてちょっと甘みを出したいなと思って、ちょっとお味噌出します。豚肉を入れます。なんかね、冷蔵庫から持ってきたのでまだちょっと固まってます。で、一気に入れちゃいます。そしてもう野菜もどんどん入れちゃいます。野菜もよいしょ。白菜がねなかったので、まずキャベツを食べてしまう。キャベツ入れます。しめじも入れてしまいます。しめじも入れてしまいますね。よいしょ。で、これしめじもちょっと下のお味噌汁用に少しだけ取っておきます。あとはニラとネギと豆腐なので、もうちょっとしてから入れますね。で、これは家から持ってきたこの長芋となんだっけ、これ松前漬けをのっけて、これはちょっとビールのつまみとしてキムチ鍋ができるまでこれを食べますね。もうこれでほんと残り物をね持ってくるだけで十分美味しい。はい、だいぶ煮えてきたので今度は豆腐を入れます。で、ちょっとだけ明日の味噌汁用に取っておきますね。次はネギだね。ネギを入れます。で、これもちょっとだけ明日のお味噌汁用に取っておきます。最後にニラを入れて、ちょっとニラ多いから少しこれお持ち帰りします。卵焼きかなんかに入れます。これよいしょ。そして蓋をしたら出来上がり。はい、ではそろそろキムチ鍋がいい感じにできたんじゃないかなと思うので食べますね。じゃん。美味しそう。美味しそう見えるかな。美味しそうです。ではいただきます。美味しそう。よいしょ。豆腐よいしょ。
ただきます。あ、美味しい。豆腐うわ、最高。美味しい。これすごい量だから一人で食べれるかな。ちょっと2回目はこのいただき物の恵比寿を飲みたいと思います。恵比寿2杯目。今日もいっぱい飲んじゃいますよ。もうのんべえと言われても何でもいいので。では乾杯。美味しい。そろそろ寝ます。外はかなり寒いので、車の中はね22度ぐらいなのであったかいんですけど、この羽毛の布団と毛布と今日はさらにこの毛布を一つ多めに持ってきました。それとこの電気アンカーできっと大丈夫だと思います。おやすみなさい。